どうしよう。お金がない。とにかくお金がないわ。おいどうしたんだよ霊夢。みっともないこと言うなよ。しょうがないなぁ。ほら、1000円貸してやるよ。1000円じゃミサイルの一本も開発できないじゃない。はぁ、何を言ってるんだ？ミサイルって何のことだよ。あ、もう本当にどうしましょ。アメリカとの仲は悪いし、何よりも経済制裁が苦しすぎるわ。お金がないとみんな飢えて死んでしまうわよ。どうにかしないと。もしかして霊夢、北朝鮮ごっこをしているのか？どうしようどうしよう。どうやってお金を稼ごう。あ、いいこと思いついた。麻薬を作って売ればいいんだ。私って天才。寒い茶番は終わったか？はい。もう満足しました。というわけで皆さんこんにちは。こんにちはだぜ。今回は北朝鮮の麻薬事情について解説していこうと思うぜ。北朝鮮って核開発したりすぐに処刑したりで危険なイメージがあるけど、麻薬の国というイメージはあまりないわね。確かにな。麻薬は高額なもので貧乏人には縁のないイメージがあるもんな。麻薬使用で逮捕されてるのは有名人やお金持ちが多いイメージがあるわ。それは有名人じゃないと報道されないからだと思うぜ。ホームレスが覚醒剤使用で逮捕したというニュースが報道されても話題になることはないだろうしな。じゃあ、麻薬使用者は社会的身分の高い人が多いっていうイメージは間違ってたんだ。日本においては確かにそれは当てはまっているかもしれない。だが、アメリカやメキシコでは低所得者の麻薬使用って結構普通だったりするんだ。それは北朝鮮でも同じなんだぜ。でもさ、日本だと覚醒剤を 1g 買うのに3万円くらいするじゃん。失礼な言い方だけど北朝鮮の人たちにそんな資金力あるの？もちろん北朝鮮の一般人に3万円を支払う余裕はない。だがな、北朝鮮ではグラム3万円ではなくてグ1グラム1500円程度で流通しているんだよ。なんで日本と北朝鮮で流通価格が数十倍も違うのよ。それは北朝鮮内で覚醒剤を製造しているからだぜ。自足自給であれば当然価格も下がるわけだ。なるほどね。末端価格はバカ高いけど製造価格は安そうだもんね。ただ、グラム1500円といっても北朝鮮国民からしたら安くはない金額だぜ。だから使用者も比較的富裕層が多いな。北朝鮮国民の平均年収は10万円くらいらしいからね。月収じゃなくて年収だよ。というわけで雑談はこれくらいにして冒頭の茶番に話をつなげようか。あの茶番は恥ずかしいから忘れてよ。1980年代の北朝鮮は経済面で韓国にどんどん差をつけられていたんだ。当時の主席だったキム・イルソンは焦りを感じていたんだぜ。南北分裂当初は工業の北朝鮮、農業の韓国って位置づけだったのに、韓国に経済面で追い抜かれたら格好がつかないわね。1988年には韓国の首都ソウルでソウルオリンピックが開催された。キム・イルソン主席はソウルオリンピックに対抗すべく、翌年に平壌で第13回世界青年学生祭典を開催したんだぜ。負けず嫌いの精神は評価するわよ。キム・イルソンは自分以外の人間が注目を浴びたり賛辞を受けたりすることが許せないような人物だったそうだ。1985年にソウルに63階建てのビルが建設されると、その倍の126階建てのビルを建設するよう命じた。最終的に105階建てに修正されてしまったが、そのビルの名前がユヨンホテルだぜ。あの三角形のいかついやつね。ただ、今なお建設が続いており、幽霊ホテルと揶揄されている。北朝鮮版サグラダ・ファミリアね。話を戻して、ソウルオリンピック翌年の1989年に世界青年学生祭典が開催された。祭典は1週間開催されたんだが、なんとたった1週間で60億ドルもの費用が費やされたんだ。60億ドル？東京オリンピックですら20億ドルくらいなのに一体何があったのよ。キム・イルソンは見栄を張りたいがために2全参加者の費用を負担したんだ。その甲斐もあってかソウルオリンピックより多い180カ国が参加した。1万数千人の参加者を無料招待したわけだ。目的は韓国より優れていることを世界に見せつけるためだけよね。とんでもない無駄遣いね。そうだ。北朝鮮の経済力からしてこの出費はあまりにも痛すぎたんだ。一応祭典は盛況に終わったものの、その後の北朝鮮経済は崩壊。翌年から9年連続で経済成長率はマイナスを記録。250億ドルあった国民総生産は10年で半分となり、その後も盛り返すことはなかった。そして1994年にキム・イルソンはこの世を去った。お笑いをやっているのかしら。資金難に陥ってしまった北朝鮮を救う方法は何かないのか。そこでキム王朝を継いだ天才キム・ジョン・イルは思いつくんだぜ。麻薬を作って売ればいいじゃないかと。さすがキム王朝2代目ね。発想が天才的だわ。さて麻薬を作ることにしたものの、作り方なんて全くわからない。どうしようか。じゃあ作り方を知っている人を拉致してこよう。というわけでタイカラー編製造業者を3人拉致してきた。当たり前のように拉致するのが怖すぎる。
そして3人を中心にアヘンの原料であるケシを栽培する部隊が結成され、大規模な農場でケシ栽培が始まった。ケシの実から採取した果汁を乾燥させたものがアヘンなのよね。こうしてケシ栽培は国家事業となった。これに味を占めたキム・ジョンイルは覚醒剤の製造にも手を出し始めた。もう止まらないわ。北朝鮮では覚醒剤をオルムと呼ぶ。オルムの製造は国家の一大プロジェクトとして始動した。国営製造場で製造されたオルムは国の様々な機関によって外国に密売された。麻薬製造が国家プロジェクトなんて信じられないわよ。製造されたオルムは主に中国に輸出された。中には日本に輸出されたものもあったそうだ。北朝鮮製の覚醒剤なんて絶対使いたくないわね。警察庁によると、1998年から2002年の間に押収した。北朝鮮ルートの覚醒剤は約 1.5 トン。これは覚醒剤押収量全体の約 35% だったそうだ。想像の10倍多かったわ。こうしてオルムの密売によって北朝鮮は大量の外貨を獲得した。最悪ね。だが、麻薬の密売程度の儲けでは焼け石に水だった。1990年代後半の北朝鮮では朝鮮戦争休戦後最大規模の飢饉が発生していた。1995年夏の水害をきっかけに深刻化した飢饉によって、1998年末までに300万人が死亡した。覚醒剤で苦しむ国民を救うことはできなかったか。ところでさ、1994年に死亡したキム・イルソン主席の墓のために9億ドルが使われたらしいじゃない。このお金があれば300万人のうち大勢の人を助けられたんじゃないかしら。ソウルオリンピックに対抗していた時から何も成長していないよな。権力を誇示するために多数の国民を苦しめるのが北朝鮮という国なんだよ。さて、北朝鮮と接している中国東北地方で、北朝鮮製の覚醒剤による中毒者が続出する事態が発生した。これを受けて中国当局は北朝鮮との国境の警備の強化に乗り出した。そしてしばらくすると世界中に麻薬を密売していることがバレ始めた。中国を筆頭に国際社会が圧力を強めた結果、北朝鮮は麻薬の製造をやめざるを得なくなった。これで一件落着というわけね。いや、本題はこれからだぜ。国際社会に圧力をかけられた結果、国外への麻薬の密売が難しくなった。行き場を失った麻薬たちは国内へ流通することになる。なるほど、最悪のシナリオね。麻薬の在庫もあれば、それを製造する技術もある。しかし外国に売ることはできない。そういう状況になると、おのずと国内へ流通してしまう。はじめは下級幹部や保安員、密輸業者の間で広まったオルムは、やがて一般労働者や市場の商人、若者にまで広まった。オルムを服用した中学生が逮捕されるという事件も発生している。中学生が覚醒剤を使用。世紀末ね。そして驚くことに、オルムが若者の間で誕生日プレゼントとして贈られることもあるという。幹部への賄賂に使われることもあるそうだ。誕生日プレゼントに覚醒剤って、なぜこんなことが起きるのかというと、北朝鮮の人たちに、覚醒剤の正しい知識がないからなんだ。日本でいうエナジードリンク感覚で服用している人がほとんど、違法なものと認識はしていても危険なものと認識している人は少ない。なるほど、確かに知識がなかったらどうしようもないもんね。インターネットは遮断され、ろくな書物もない。そんな環境で正しい知識をつけるのは極めて難しいことかもしれないわね。ある女子大生の話をしよう。この女子大生は北朝鮮の大学に通っており、必死に勉学に励んでいた。北朝鮮で大学に通っているということはエリート階層の人ね。この女子大生は優秀な成績で卒業するために、鼻血を出しながら勉強するほど熱心な学生だったそうだ。この様子を見かねた下宿の女主人はこの女子大学生にオルムを勧めた。この薬を鼻に当てて吸えば、24時間不眠不休で頑張れるよ。女子大生はオルムを使い出し、やがて常用するようになってしまった。聞いていて心が痛くなってくるわ。しかし1ヶ月半使い続けていたのが発覚し、女子大生は退学に追い込まれた。この女子大生に勧められてオルムを使った知り合いの大学生17人が、女主人と共に保衛機関に捕まった。しかし、なぜか当の女子大生は逮捕を免れた。一体どうしてなの？この理由については推測するしかない。おそらくある一定の幹部か何かの良い血筋の力がある人の子供だったのではないかと思うぜ。なるほどねー。しかし、逮捕は免れたものの退学処分になってしまった。だが、もうその頃の女子大生はオルムを使い始める前とは別人になっていた。退学になるとき、女子大生はこう言った。大学の勉強に何の意味があるのか。真っ当な職業について何の意味があるのか。必死に勉強していた女子大生はもうどこにもいないのね。女子大生は金をたくさん稼いで、快楽に浸って生きていこうと決めた。そして驚きの行動に出た。女主人の逮捕で空き家になった下宿先を食堂に改装し、そこでオルムを売りさばくようになったんだぜ。
オルムを使う側から売る側に回ってしまったのか。客を店に連れ込むと、まず食事と酒を提供する。客に酔いが回り始めると、客の隣に座り、鼻で薬を吸う。興味津々でその様子を眺めている客に薬を勧める。そして客は薬を吸う。こうなるともう終わりだぜ。客は薬の虜になる。家具を売り払い、家を売り払い、最後には家族を売り払ってでも薬を吸いにやってくる。薬を吸う金を得るために強盗事件を犯した人もいるそうだ。薬って本当に怖いわね。女子大生は一晩で30万ウォンを稼ぐこともあったという。一般的な北朝鮮の労働者が公的に受け取る月給は1506000ウォン。30万ウォンというとその50、200倍ね。それを一晩で稼ぐんだから本当にすごいわね。だが、女子大生の悪用はやがて当局の知るところとなった。そして罪があまりにも大きかったため銃殺刑に処されてしまった。怖すぎるわ。一人の人間の人生を完全に狂わせてるじゃない。そんな薬が今現在も北朝鮮でははびこっているんだ。本当に恐ろしい状況だぜ。幸い、金正恩政権に移行してから麻薬の取り締まりが一層厳しくなった。金正恩政権はなんとか覚醒剤使用の根絶を試みているが、使用者は減るどころか増えてきている。経済制裁の長期化によって生活が悪化。金正恩政権は国を良くするどころか、むしろ人民統制を強めている。将来に希望が持てずに、ストレスだけが溜まる一方、そんな世の中でオルムを吸って一時の快楽に浸りたいと思うのは、ごく自然なことなのかもしれないわね。それに薬物に関する圧倒的な知識不足、疲労に効くという薬効を信じている人も多い。エナジードリンク感覚でオルムを吸う、タバコ感覚でオルムを吸う、そんな人がたくさんいる。麻薬の危険性が軽視され、たとえ捕まっても賄賂で解決できる腐敗した構造。これが続く限り、麻薬の蔓延は止まらないだろうな。この話を聞いていると、かつて日本で流行していたヒロポンに似ているわね。確かにそうだな。ヒロポンは第二次世界大戦前後に日本で流行した覚醒剤だ。疲労をポンと飛ばしてしまうからヒロポン。ヒロポンは眠気を覚まし、疲れを吹き飛ばす魔法の薬としてもてはやされた。当時、日中戦争真っ最中だった日本で覚醒剤は軍需品として大量に生産された。特に激務だった航空部隊ではパイロットの塩と呼ばれるほどの必需品だったそうだぜ。しかし1945年8月に戦争が終わると軍に覚醒剤は必要なくなり、市中に流出してしまった。普通に薬局で売られていて誰でも手にすることができた。60年前には覚醒剤を普通に薬局で手に入れることができたんだぜ。今じゃ考えられないよな。芸能人などの忙しい人の間で覚醒剤は瞬く間に広がり、乱用者が続出した。当時の有効作家はヒロポン中毒であることが一種のステータスでもあったそうだぜ。そして戦後しばらくして覚醒剤の有害性が広く認識されると、1951年にようやく法律で規制された。事情は違えど、構図は北朝鮮と似ているわね。日本は北朝鮮と同じような失敗を60年前に経験していたんだ。ただ、国の状態が日本と北朝鮮では全く違う。戦後の日本は復興が進んで明るい雰囲気だったが、北朝鮮は暗い雰囲気だ。前向きな理由での覚醒剤使用であった日本に対して、北朝鮮は後ろ向きな理由での覚醒剤使用だ。日本ではもっと頑張ろう、眠気なんて吹っ飛ばしてもっと働こうみたいな、前向きな理由での覚醒剤使用だったのに対して、北朝鮮では現実逃避のための後ろ向きな理由での覚醒剤使用。この差はかなり大きいわね。政治が変われば、当たり前のことかもしれないが、社会も変わる。北朝鮮が麻薬から抜け出せるかどうかは、今後の政治も大きく関わってくると思うぜ。というわけで今回の動画はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。